今日は福岡県にある奥八女焚き火の森キャンプフィールドに来ました。いつもの相棒も一緒ですこんな感じで設営が終わりました。のんちゃん何食べよう？アイス何アイス？いちごアイス。いちごアイス。ちょっともうこうでちょっと入れすぎたかな。半分ぐらいですかね。シュワシュワ。扇風機意外だったね。風が涼しい。寒い感じがする。ちょっと寒くなる感じ。ブロッコリー。これも食べていい？はい、いただきます。いただきます。おいしい。散歩行こうか。お散歩。こっちはこっち？こっちだ。こっちはどこな？山に行く？山こっち。こっちに行った。じゃあ散歩行こうか。お散歩。よし、レッツゴー。
そろそろ夜ご飯にしたいと思います。今日は来る途中で買ってきた久留米ラーメン、丸干しラーメンです。大将、今日の夜ご飯何ですか？ラーメン。できました。じゃあ食べようか。飲めたらね。飲めたらね。中身がシュワシュワ。あ、本当にシュワシュワや。よっしゃー、のんちゃん、いいですか？乾杯。あんまり酸っぱくない。美味しいや。はい、いただきます。いきます。美味しい。美味しい。例の。売店で買ってきたウインナーを焼きたいと思います。イノシシです。大将、大将、大将焼いて。こっこい熱いからおいしい。ここ置いていい？熱々。なんかもうちょっと冷めてから食べていい？おやすみ。
重い重たい重たいですか。いただきます。熱い。熱い、本当熱い。熱い。まだ熱いよ。よし。片付けるぞ。えいえい。よし、片付ける。ほら、簡単。硬いよ。あとあそこ一つだけ。消すのどうやってやるんだろう。消すのどうやってやると？消すのこれ。